でいいかな。やっと。めっちゃ焼いてるやん。なんかいい感じになってる。いい感じやん。
ちゃいの。これやば。これこうかな。10言わへんかな。え、もうマジで消えたんじゃん。
焼けてきてる人ですよ。急になんか頑張りだした。マキシマムね。
俺やからちょうどいい。はい。めっちゃ気持ちいい。